日本ハムは13日、エスコンフィールドがある F ビレッジに F ビレッジアイスパークがオープンするのを記念して、27日にプレオープンイベントを開催すると発表した。写真、元ファイターズガールの滝谷美優スペシャルゲストに本田美優が登場。華麗なスケーティングパフォーマンスを披露する。イベントの MC は元ファイターズガールの滝谷美優が務め、ファイターズガールや球団マスコットのフレップとポリーも参加する。詳細は球団ホームページへ。